かっこいい。すごくないですかこれ。皆さんこんにちは。サンドの飯よりミニカーが好き、三井です。今回ご紹介するのはもうお分かりだと思いますが、こちらトミカリミテッドヴィンテージネオユニシアジェックススカイラインです。まあ、すでにあのカルソニックスカイラインと SP タイサン GTR と持ってるんですけど、もうこいつが出るのを昨年末からずっと待ってました。まあ、言うなればトミカ界の三大将揃い組、はたまた GTR 界の戦国三英傑、信長、秀吉、家康と言っても過言ではない。ついに揃いました。お金は吹っ飛びましたが、思い出はプライスレス。というわけでお得な GTR 第3の章ユニシアジェックススカイライン開けていきます。では開けていきたいと思います。ユニシアジェックススカイライン93年仕様。当時私まだ小学生だったんですけど、まあ、あの JTC グループ A 見ててスカイラインしか出てこないんで、スカイラインのレースなのかなと思ってたぐらい、もうスカイラインが強い、当時強かったでしょうね。ボンネットは開閉可能です。開けにくい場合は一旦車を裏返しから開けてください。これいつもの文言ですね。あ、すごい、長谷正弘さんとトミカの関係。要約するとあのあれですね、タカラトミーの担当者さんがスポンサーについてくださいと。でありがたい話だけどなんでって聞いたら、その担当者さんが以前サーキットでサインを求めたんだけども押してくれたのはハセミさんだけだったと。お客さんは大事にしないとねというお話が書いてあります。いいお話ですね。おお、これすごいな。このオレンジの発色すごくないですかこれ。じゃあの全然関係ない話、まあ誰得のあれな話なんですけど、私あの親戚があのユニシアというかあの厚木部品に勤めてて、でもう定年退職してるんですけど、当時あのユニシアジェックスのステッカーですとかいろいろもらっててですね、あの時の取っとけばよかったなと。であとあの当時私ぐらいの、 あの昭和末期生まれだと多機能筆箱がですね、あの F1 とかバイクのレースとかボタンを押すとあのポシャンと鉛筆が出てきたりとか消しゴムが飛び出したりするすごいギミック満載の筆箱があったんですけど、であれにですね、あの JTC のこのこれじゃないかな、カルソニックとかこの筆箱があって、で私なんか確かカルソニックの筆箱を使ってたと思うんですけど、でそれまあネットで見たらもう出てこなかったんですけど、まあもし俺も使ってたよとかっていう人がいたら教えてください。すごい。まずフロントからいきますね。まああの多分金型が従来のカルソニックとかSTP タイさんと同じなので、このユニシアもほとんど同じだと思うんですけど、ヘッドライトはクリアパーツですね。で、こちら、インタークーラーのところには、ハセミスポーツって書いてありますね。すごい。で、カーナンバー1、ユニシアジェックス。ダンロップ日産。で、ここに SSR。で、下にもすごい細かいプリントしてるんですけど、これもう見えないですね。で、ここにドライバーの、いやー見えないですね。これ日本の国旗と長谷美さんと福山さんの名前が書いてありますね。いやーかっこいいなー。このザ昭和じゃなくて平成初期間のこのカラーリングかっこいいですよね。リアにもユニシアジェックス。テールライトもやはりクリアパーツです。でここに先ほど話してたあのトミーのマークが入ってますね。でスカイライン GTR と。でこちらのサイドもまあ同様ですね。あ、やばい。
と給油口のところのオレンジが欠けてて悲しい。うん、ちょっと辛いですねこれ。フロントガラスにも、文字が彫ってあります。ハセミモータースポーツって書いてありますね。で、これカルソニックとか STP 大佐も同様なんですけど、見えますかね、このダッシュボードのステッカーが貼ってあるんですよね。で、こちらも同様にダッシュボードにステッカーが貼ってあります。あ、すごい。運転席以外のシートはもう取っ払っていて、すごくないですかこれ。まあ、値段もすごいんですけど。で、ホイールが回ると、うん、やっぱ滑らかですね。で、サスペンションが一応というか、まあ、沈むようになってます。で、このトミカリミテッドヴィンテージネオンになると、このホイールというか、まあ、シャフトがちゃんとタイヤとぴったりくっついてるんですよね。長さがぴったりというか、精度が高いというか。うちのこれトミカプレミアムの 32GTR なんですけど、だとこの、まあ、もちろん材質も違うんですが、このシャフトが少し遊びがあってですね、この辺がちょっとグラグラして、で、こっちはもうぴったりなんで動かないですね、ほとんど。グラグラはしないです。で、この横出しのマフラーがもうなんか、あの、子供心にかっこいいなと思って、で、こっから火吹くんですよね。あ、で、今気づいたんだ、これエアジャッキのポイントなんですね、これ。すげえな。で、もう一つのギミックが、この RB26 エンジンが拝めるということで。ちなみに、カルソニックも。ああ、もう全く同じですね。まあ、塗り分けはされてるんですけど。あれ？あ、STP 大さんだけちょっとエンジン違いますね。違うというか塗装が足りないというか。あれ？これ STP 一番高いのにな。なんでだろう。いや、不思議ですね。なんでですかね。いや、かっこいい。いや、いいですね。一応シャーシも見ていきたいと思います。ああ、3つも一緒ですね。そりゃそうだよな。うん、3つとも2020年と刻印がされているので、同じ年代のシャーシなんだと思います。いや、かっこいいな。いや、これめちゃくちゃかっこよくないですか。今年一番嬉しいですね。はい、今日はトミカリミテッドヴィンテージネオユニシアジ X スカイライン93年仕様をご紹介しました。このユニシアスカイライン、お話した通りいろいろ思い入れがあるので、まあ、大事にしていきたいと思います。ちょっとここの給油口が欠けてんのがすごいショックなんですけど、まあしょうがないですね。ご視聴いただきありがとうございました。ではまた次の車でお会いしましょう。さよなら。